上下の前歯を施術させていただくお客様です。噛んでください。今回は上下の前の歯の施術をさせていただきます。上の歯がここですね、4番目からで、反対側ですね、ずっと見てくださいで、こちらの4番目までですね。それから下の歯が前の6本の施術をさせていただきます。まあ、比較的ね、色もかなり明るめ白目の形で仕上げさせていただいて、まあ、かつ、ジルコにあってですね、白い材料を使っているので、まあ、歯の、透明感ですねなどもしっかり再現させていただきます。今後ね、ちょっと奥とのね、奥の歯との色の差などもね、少しありますので、まあ、例えばホワイトニングなんかをこう継続していただくとか、奥の歯を同じような形でね、セラミックで色を変えていくっていうのなんかも、最終的に全体の明るさっていうね、出すという点では非常に有効な方法になってきます。まあ、今回この見える部分ですね、範囲を施術をさせていただいて、まあ、綺麗な歯並びに仕上げさせていただいています。